どうも、ハイチです。今回、プチ相談、目標の決め方ですね。これについてやっていきます。よかったら、最後までお付き合いください。で、この、ま、10日間ぐらいですね、この相談、めちゃくちゃいただいてたんですけど、昨日ね、公開したクイズノックの伊沢さんですね、東大王の伊沢さんとのコラボ動画の中で、この話があったので、それをね、ちょっと待って今、撮影してるんですが、自分のね、ポイントを話していきます。ちょっと昨日のとね、かなり被るところはあると思うんですけど、で、まず、今回夏休みの、目標の決め方、立て方について話していくんですけど、夏休み40日間ある方多いと思うんですが、30日間でまず目標を考えてください。30日後にどうなっていたいのかと。いいかな。まずみんなが考えるべきことはここです。30日後の自分が、どうなっていたいのか。これを考えます。で、この時にすごく大事なことがあって、このどうなっていたいのという部分をとにかく具体的に考えます。どういうことか。というと、これはみ出るかな？大丈夫か？例えば、数学ができるようになってたいとか、長文、英語の長文ができるようになってたい。これは抽象的ですね。これだと何をやればいいのかがわかりません。できるようになってたいっていうのも個人によって感覚も違いますしね。そのためには、例えば英語をね、できるようになりたい。そのために英単語が必要だと。じゃあ、英単語。30日後に、英単語の問題集とか買ってもらって、じゃあ何単語、数字を決めるわけですよ。英単語を頑張るではなくて、英単語を何語覚えるとかね。で、ここが大事。例えばこれが100語でも200語でも300でも1000でもいいと思うんですよ。で、大事なことね、これ全部に共通するんですけど、目標を立てるとき、とにかく欲張らない。これすっごく大事です。夏休み入ったばっかりです。まだ時間がたくさんあります。3年生も部活が終わって、久しぶりにね、部活がない時間がある夏休み、いくらでも勉強できんじゃないかというぐらいの気持ちになりやすいんです、最初は。で、だんだん8月に入って時間がなくて焦ってくるっていうパターンになっていくんですけど、例えば、じゃあ英単語1000語。やってやるぞ。俺は1000語覚えるんだと。私は1000語頑張るんだと。いや、いいんですよ。もちろん大事。この気合はすごく大事。ですけど、考えてください。1000語っていうものを、ね、考えた時に30日間です。単純に30で割ってみましょう。そうすると、1日あたり、35なんです。33語なんですよ。33でやれば990語ですね。ざっくり言うと。ちょっと足んなくなりますけど。でも、1日33でしょって。多分問題集みんなが買った、単語帳買ったら、2ページか3ページ分かな？ 3、4ページ分か。いけないことないんじゃない？もうこの気合あるし、やる気あるし、みたいな。なってるかもしんないですけど、例えば1日目33語覚えます。いけるでしょう。2日目66になりますよね。で、3日目99となっていきます。1日33語覚えることは簡単ですけど、日数が増えてた時、こっちの後ろの分までカバーするんですよ。その日に新しい33語を覚えるんではなくて、昨日、一昨日やった分もちゃんと覚えてるのっていうのを確認しなきゃいけない。つまり、やることがどんどん増えていきます。だからその部分を加味してもいけるのかっていう、1000語が。っていうのをちゃんと自分の今の力量を考えてください。今まで英語は例えばすごい得意だった方が英単語頑張るんだったら行きやすいでしょ。得意意識もあるし勉強もやりやすいと思う。でも英語は苦手だと本当にもう見るのも嫌いだと読めねえよという方がいきなり1000語いけるのかっていう。そうが大事。今すごい釘を刺してるような言い方をして本当申し訳ないんですけど、なんでかっていうと、目標を高く立てた時に、でも後で話すんですけど、目標を途中で修正していきます。いい？ちょっとこれ欲張りすぎたらちょっと減らしていくかっていう。で、その時に修正はもちろん OK なの。OK なんだけど、できれば下方修正はしてほしくないわけ。1005って立ててたんだけど、ちょっと厳しいわ、500に減らしていこう、みたいな。で、実際500は達成できましたって。達成できてるんですよ。できてるんですけど、何思うかって、最初自分で1000って決めたのに、下げた目標を達成したんだよねっていう達成感がめちゃくちゃ減ります、これ。だったら、下方修正じゃなくて、どうせ修正するんだったら、上方修正してほしいわけ。どういうことかっていうと、じゃあ最初1000語じゃなくて、
300語設定しましたと。300語。そうすると1日あたり10に変わりますよね。10、20、30となります。こっちの方が明らかにやりやすい。まあ、現実味がありますよね。1日15だったら。で、300語やってって、で、これね、例えば15日後っていう。まあ、これ、今日7日後、1週間後で、30日の半分の15日後って設定するんですけど、300語で設定した場合、15日後はその半分なので、150ですよね、ここが。これがチェックポイントになります。チェックポイント。で、このチェックポイントは15日後経った時に、150にペースに乗ってるんだったら、あ、OK、いい感じだよねって。いけるじゃんか。でも、乗ってなかったら、例えば、ここまで頑張ったけど、80しかいけてないと。これは絶対厳しいよね、このペースで行くのは。だから、下方修正が必要なの、ここで。目標を下げなきゃいけなくなる。でも逆に、まあ、ちょっとここじゃなくて、このチェックポイントにも構わないんだけど、今、300でやってるから150だし、7日後、1週間後には70を、チェックポイントで、ま、通らなきゃいけないんだよ。で、その時に、1週間後に、結構ね、毎日やってたら余裕があって、まあ、100ちょっと、まあ、120とかまでいけたと。そうすると、ま、15日後、まあ、200くらいいけてるかもしんないよね。そうするとさ、あ、これもうちょっといけるなってことで、もしかしたら300目標だったのをちょっと増やして500行ってみようかなって、この辺で思うかもしれない。情報修正です。だから結局、1000を目標にして、やべ、きついわって500に下げて達成した人と、300スタートにしてて、いや、いけるかもしんねって言って500に行った人。結論としては500に行ってるは変わらないんだよ、結果。行ってるところは。でも、情報修正した人は、自分の最初の目標も達成してるし、しかも上乗せでやってるんだよね。さらに自分頑張ったじゃんって。これはね、めちゃくちゃ達成感があります。さらに情報修正したらさらに達成感がある。だから欲張らないでほしい。最初の目標設定を。ちゃんと自分の、もっと言っちゃうと、自分の身の丈を考えてね、今の自分の状況を考えて、今までの勉強習慣とかも加味して、考えて、こう決めたやつの8割ぐらい、でも2割か。ちょっと減らしてもいいぐらい。こうやって決めたんだけど、ちょっと減らして目標設定しようって思ってもいいぐらいです。目標設定っていうのは、それぐらい難しい。目標の決め方っていうのは慣れてないと。いいかな。なので、まず大事なことはこの欲張らないっていうところ。っていうのと、まあ、全部全体に話しましたけど、もし英単語を例えに出すんだったら、30日後にどうなりたいかを決めます。決めて、で、まあ、こうやってま、途中に辿ってったら修正してってください。で、あとは、そのね、30日後に決めた時に、じゃあ500と300でやろうか話すると、300です。15日後は150が、まあ、一応チェックポイントになります。で、7日後は70ですよね。で、そっからやっていくと、今日は10やんなきゃいけないなっていうのがわかります。割っていくと。これが目標の細分化です。細かく分けるっていう。30日後にどうなってたいかのを考えて、それをどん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 15日後、7日後、今日って分けて今日やるべきことを考えるの。いいかな。これが目標の立て方。これは別に英単語に限らずで、例えば数学のワークを買ってきましたと。で、何やったらいいか分かんないってもあるかもしんないけど、じゃあ、数学のね、ちょっと基礎問題を固めなきゃいけない。簡単な問題からまずやんなきゃいけないや、私はって思う方は、問題集、まあ、買ってきていただいて、その問題集が基礎問題しかないんだったら別にそれでも構わないし、問題集の中でもさ、A 問題、B 問題、C 問題とかって、基礎、標準、応用みたいな。よくありますよね、問題ごと。そうなったら、もう、標準と応用は捨てて、とにかく基本だけやっていこうって。その基本問題を、この30日後に、その一冊を2回終わらせようとか、わかんないよ。2回終わらせよう。で、2回終わらせようって考えたときに、A 問題のページが、じゃあ1周ね。1周、じゃあ50ページ分あると。50ページ。分あったときに、2周だったら100ページだよね。単純に2倍したら。そう。ただ、2回目っていうのは、その1回目やったときに、超簡単だったとか余裕だったやつは2回目やる必要はないわけ。それはちょっともう話すけど。だから単純に2倍ではないんだけど、でも100ページ計算にして、じゃあ100ページやるためには30日後、1日何ページなのって考えたら、まあ 3.3 ページなんだよ。ちょっと難しいね、この場合はね。まあ3ページか4ページっていう。まあ2日で7ページぐらいのペースで考えるといい。いい。そうやって細分化していく。30日後にどうなってたいか具体的にやる。そのためには英単語何語なのか、この問題集を何ページ分を何回やるのかとかわかんないけど、それをはっきり設定して数字で割って細かくやってってください。いいかな。で、さっきやって、言ったように、こう例えば問題集2週やったりするときですね。
まあ、どのね、科目でもそうですけど、で、例えばさ、ダイモン1がカッコ1カッコ2カッコ3、ダイモン2がカッコ1カッコ2あるとします。で、1回目やりました、初見で。やった時に、1番は正解、丸。2番丸、間違った、間違った。あ、ごめん、こっち合ったらいいや。合ってた、間違ったらとします。で、その時に、もちろん間違った問題は2回目は絶対やんなきゃいけない。もちろん、近いね、明日とかその日のうちに復習する必要があるよ。できるようにしなきゃいけないんだけど、2週目もやる必要があります、これは。だから、ちゃんと印をつけておく、問題に。その印をつけるのは任せるからね。例えば、じゃあ、こういうチェックかわかんないけどさ、自分流につけてください。付箋使っても構わないし。いい？で、1個大事なことは、正解したやつにも、ちょっと勘が入ってるやつ。あ、多分これじゃねえかなーって不安になって丸付けしたら当ててよかったーみたいな問題。自分の中では正解なんだけど三角なんです。それは復習します。俺は必ず。もう解いた瞬間にやり方がパッて思いついてできたらだったら構わない。それはね、できる。二回目もきっと。OK です。これも。これとこれはね。でも、勘が入ってたりとか、ちょっと問題集に載ってるヒントみたいのを見てしまって、それを見て解いた場合は絶対に2回目やる。ここはね、シビアにつけた方がいい。厳しく。でもそれでも2回目やるとき、1回目5問だったのが3問に減るわけよ。もちろんやる時間は減っていくから、すごく楽になっていく。そう。だから、こういう問題集の繰り返しっていうのは必ずもっとやる問題がどんどん減っていくんで、まあそういう風にやっていく。それでも最初の目標設定のときはこういう風に単純にやっていいよ。2回目は少なくなっていくはずだからとか加味しなくていい。めんどくさくなるから。単純にページ数で割ってペースオンしてるか、ペースに乗ってるかどうかっていう把握してやってみてください。いいかな？なので、まあ、自分の動画とかでね、まあ、暗記してくれて、社会のね、歴史暗記するとかいう方もいらっしゃると思うんですよ。まあ、自分の動画使ってくれる方もいると思うので、まあ、動画だったら本数で自分決まってるから、例えばこのシリーズ、数学のね、じゃあ中2の数学をもうやるんだって決めてるんだったら、何本あるから1日何本分ずつやっていくとかでももちろん構わないし、とにかく、30日後にどれだけの量を終わらせるのかっていう、具体的にそれを数字を決める。数字でね。で、それを決めて割っていくって単純に。っていうのをやってから。で、そうすれば今日やるべきことがわかるから。で、最後に伝えたいのは、欲張らないって話もしたけど、例えばね、15、英単語ね、300終わらすために10ずつやんなきゃいけない。だから、10、20、30、40ってやっていくわけじゃんか。でもさ、どうしても予定があって勉強できない人が、時間確保できない日が出てくるよね。で、それが、じゃあ、今日この日なんだけど、3日後のこの日がちょっと予定が入ってしまってやばいという時に、ここ勉強時間取れねえなと。もし先に分かってるんだったら、ここ勉強できないわけよ。30だと30のまで増やせなくなる。だったら、ここら辺でも、ここで分かってんだから、この10をカバーするために、25、40ってやっとけばいい。そうすれば、ここカバーできるじゃん。ね。もちろん、急に予定が入っちゃったら、後ろでカバーするしかないんだよね。ここで本当は50だったんだけど、ここで30しか行ってないから、この日に20を増やして、ちょっと頑張ってね、カバーしようでももちろん構わないんだけど、先にカバーした方が気持ちが楽。そう、これはね、癖つけた方がいい。どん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 後ろに追い込まない方がいい。やるべきこと。だから予定が先に分かってるんだったらこれでやる。で、もう最後に最後に付け出して申し訳ない。ちょっとね、もう一個あった。最後は、風邪をひいた時、体調を崩した時は、とにかく体を休めるのが先です。気が焦ると思います。もう休んでる場合じゃないよって思うと思うんだけど、体が資本。絶対そこは無理しない。もちろん、ちょっとね、ベッドでゴロンとね、横なってて、ちょっとまあ余裕もあると、そんなに辛くないしって思うんだったら、英単語パラパラって見るのも構わないんだけど、勉強漬けにがっつり座って勉強と、おでこにさ、こう、冷えピタ張ってとか、そこまでしなくていい。夏風はこじらしたら長引くから、下手したら入院とかになっちゃうからね、体をまず一番に考えて、まあこんな感じで目標を立ててもらえたらと思います。はい、という感じでちょっとね、シンプルに話したかったんですが、長くなってしまって申し訳ない。まあ、少しでもね、参考になれば嬉しいです。では、ここまでね、お付き合いいただき本当にありがとうございました。